こんにちは、アドです。今日は富士山の眺望ベスト5っていうのをやってみようと思います。毎年12月になると富士山を見たくなって、その近くの山に登りに行くことが多いです。そんな私が今まで登った山から富士山の眺望が良かった山を5つ選んでみました。甲乙つけがたかったんですけど、なぜこの山を選んだのかっていうことも含めて見ていただけたらなと思います。この辺に映像を入れながらやっていこうと思います。それでは早速やっていきます。第5位は神奈川県丹沢山系の鍋割山です。鍋割山には2022年の1月1日元旦に行きました。年越しで丹沢山系を縦走したんです。西丹沢ビジターセンターから檜ボラ丸、昼ヶ岳、丹沢山、遠野岳、鍋割山っていう縦走をしました。縦走中富士山が見えていることが多かったんですけど、その縦走路の中で一番富士山の眺望がいいなって思ったのが鍋割山でした。なぜ鍋割山がいいのかというと、3つ理由があります。まず1つ目、富士山に向かって歩いていく道です。12月の山って木の葉っぱが落ちて空が抜けてるんです。なので葉っぱがある時期やったら見えないかもしれないんですけど、鍋割山に向かって歩いていく時に富士山を正面に見ながら歩くことができます。それがどんどん富士山に近づいている感じがしてテンション上がります。2つ目は富士山の大きさ。山頂着いたら富士山ドーンです。丹沢山系の中で一番富士山が大きく見えるんじゃないかなと思います。そして3つ目、名物の鍋焼きうどんを食べながら眺める富士山っていうのが最高にいいんです。鍋割山の鍋焼きうどんをずっと食べてみたいなって思ってたんです。人が多い時やったらすごい行列になってたり売り切れたりするっていうのも聞いてたんで、鍋焼きうどんにありつけるのかすごいドキドキしながら、気持ちも焦りながら鍋割山まで一生懸命歩きました。無事に鍋焼きうどんにもありつけて、熱々の鍋焼きうどんをトレーに乗せて渡してくれるんですけど、山頂のどこで食べようかなって富士山ビュースポットを探します。真正面に富士山がドーンって見えるいい場所があるんで、そこに陣取って熱々の鍋焼きうどんを食べます。寒い中真正面に大きい富士山を見ながら食べる熱々の鍋焼きうどん最高です。富士山がいいんか鍋焼きうどんがいいんかよく分からなくなってきたですけど、あったかい鍋焼きうどんを食べながら眺める富士山が最高っていうのが言いたいんです。富士山の眺望と鍋焼きうどんセットで第5位にしました。続いて第4位。第4位は山梨県の龍ヶ岳です。龍ヶ岳は2回登りに行ってるんですけど、1度目は2022年の3月、そして2度目は今年2024年が辰年っていうことで、干支にちなんで龍ヶ岳に登りに行こうっていうことになりました。龍ヶ岳は元旦に富士山を見るには一番いい山なんじゃないかなって思ってます。なぜならダイヤモンド富士になるからです。初日の出が富士山の山頂から登るっていうのを見られるなんて、その1年すごいいい年になりそうな気がするなって思ってます。初日の出を龍ヶ岳の山頂付近から見ようと思ったら、暗いうちから登り始めないといけないです。だけど駐車場も大混雑するぐらいたくさんの人が登られてるんで、道に迷うっていう心配はないです。登山道も大行列なんで。日の出は7時前、コースタイムは2時間半ぐらいなんですけど、暗いっていうのと人が多いっていうことでちょっと時間に余裕を持って4時ぐらいに登山を開始しました。富士山の裾野の方に街の明かりがあるんですけど、なんかね、富士山が街を飲み込んでしまうんじゃないかなって思うぐらい、暗闇に浮かび上がる富士山はお昼に見るより一段と大きく見えました。山頂までの間もいっぱい富士山ビュースポットあります。途中に東屋があって、その付近はちょっと開けてるんで、そこからご来光を見る方もいらっしゃいますし、登山道の途中から見られるっていう人もたくさんいます。初めて日の出を龍ヶ岳に見に行ったんで、どこから見るのが一番いいのかよくわからなくて、とりあえず山頂に行ってみました。山頂はね、すん
ごい人みたいな感じで誰かと一緒に行ってたらひっついて歩いとかないとはぐれちゃうぐらいのすんごい人でした。山頂はあまりにも人が多すぎてここからじゃあ人越しの富士山になっちゃうなと思って山頂から少し戻ったところにまだ人もそんなにいないいい場所あったんでそこに陣取って初日の出を待ちました。日の出の時間は7時前なんですけど富士山の山頂まで太陽が昇るにはだいぶ時間がかかるんです。寒い中長いこと待ちました。ほんまに山頂から太陽出てくるんかなって心配に思いながらじっと耐えて待ってました。元旦の龍ヶ岳で初日の出を見るためには人の多さと寒さの覚悟が必要ですけど一生に一度は見たい景色かなって思います。そしてようやく富士山の山頂から太陽出てきました。2024年初日の出をちゃんと富士山の山頂からダイヤモンド富士になるのを見ることができました。めっちゃ感動しますよ。初日の出のダイヤモンド富士を見ることができるっていうことで龍ヶ岳を第4位にしました。お昼に登っても富士山のビューは最高にいいです。登山道がつづら折れになってるんですけどずっとこっちに行ってもこっちに行っても常に富士山見えてるんです。だからね、もう写真撮るの止まらない、全然進まないって感じです。まだ行かれたことない方はぜひ龍ヶ岳に登ってみてください。続いて第3位は山梨県の大平山です。大平山は石割山っていう富士山の眺望がいいことで有名な山があるんですけどそこから縦走をして行くことができるお山です。私はずっと石割山からの富士山を見てみたいなと思ってたんですけどようやく2023年の3月に実現しました。石割山ハイキングコース入り口っていうところから登ると石割神社っていうのが8合目付近にあるんです。富士山の景色を見る前に一つお楽しみスポットがあります。その石割神社は大きい岩があるんですけどその岩を3周すると御利益があるって言われています。もちろん私もチャレンジしたんですけどその岩の切れ込みそこを通るのが結構細くって通れんのかなってドキドキしました。ザックとか担いでたら通れないぐらい狭いです。無事3周して山頂にまた登り始めます。山頂広場が見えてきたなって思ったら感動の景色が広がります。遮るものがない富士山ドーンなんです。石割山山頂からの景色でも十分満足できるんですけどそこは貪欲に縦走をします。次のピークが平尾山っていう山なんですけどそこまでの道もその山頂も富士山バッチリ見えます。どんどん富士山に近づいていく感じです。平尾山の山頂にベンチがあってそこで休憩してもいいんですけど大平山まで行くともっといい景色が待ってると思ってさらに歩みを進めます。頑張って歩いていよいよ大平山山頂なんですけど大平山の山頂付近は階段になってるんです。そしてここからの景色が私が大平山を第3位に選んだ理由なんですけど階段を登っていくと真正面に富士山の頭がちょびっと出てくるんです。そして登っていくにつれて富士山がどんどん裾野の方まで見えてきておー富士山のお出ましやみたいな感じで見えてくるその見え方が良くて第3位にしました。山頂での記念撮影をする時も山頂標柱のすぐ後ろが富士山なんです。なのでバッチリ富士山と標柱と自分っていう写真を撮ることができます。山頂は広くってベンチもあるんですけど私がいた時はベンチが埋まってたんで山頂広場にレジャーシートを広げてコーヒータイムをしました。もうね富士山見ながらコーヒーゴリゴリ引いてゆっくり時を過ごすのは最高の幸せです。大平山からさらに15分ぐらい行くと飯盛山っていう山に着きます。まだどんどん富士山に近づいていく感じです。さらに長生き山やったかな、その山を経由して山中湖の方に下山しました。
山中湖まで降りると山中湖越しの富士山も見ることができます。そして山中湖に白鳥がいるんです。そんなに白鳥近くで見る機会もないから、すんごい近くで白鳥、山中湖、富士山みたいな写真も撮ることができました。この縦走路はとにかく気持ちがいいし、富士山の好きな方にはおすすめの縦走路です。続いて第2位、第2位は山梨県の雪洞ヶ岳です。雪洞ヶ岳には2022年の12月に登りに行きました。私が登ったのは雪頭って書く雪洞ヶ岳です。すぐ近くに節分の節に刀って書く雪洞ヶ岳もあるんですけど、富士山の眺望がいいのは雪に頭って書く雪洞ヶ岳の方です。ちょっと紛らわしいんで混乱するんですけど、雪頭の方です。富士五湖の一つ、西湖、西の湖って書いて西湖なんですけど、その近くの駐車場に停めました。ちなみに富士五湖は西湖、山中湖、川口湖、元栖湖、庄司湖で富士五湖です。今回の企画に全然関係ないですけど、アド調べによりますと、富士五湖の湖の大きさは順番に言うと、山中湖、川口湖、元栖湖、西湖、庄司湖の順番だそうです。それはさておき、西湖の近くの駐車場から登るとコースタイムはそんな大したことないんですけど、ずっと急な上り坂なんです。ゼーハーで登り続けると急に視界が開けます。雪洞ヶ岳を第2位にした理由なんですけど、その景色が開けるスポットで西湖と富士山っていうセットで見られるっていうのがよくって第2位にしました。第3位にした大平山も山中湖と富士山っていう景色ではあるんやけど、山中湖がちょっとずれていって、山中湖越しの富士山とはちょっと言い難いかなって感じなんです。だけど雪洞ヶ岳から見る富士山はほんまに手前に西湖があって、西湖と富士山っていう綺麗な景色が見られるんです。頑張って登ってきてよかったなって思いますよ。雪洞ヶ岳まででピストンして帰ってもいいんですけど、さらに鬼ヶ岳、十二ヶ岳っていう縦走路が続いてます。雪洞ヶ岳から15分ぐらいでまず鬼ヶ岳の山頂に着くんです。鬼ヶ岳の山頂からは南アルプス、八ヶ岳、あと水垣とか金峰山とかいろんな景色が見えます。その先の十二ヶ岳まではハシゴとかロープとかがあって結構険しいです。十二ヶ岳の山頂はあんまり眺望もなくって、しかもそんな広くないから、誰か先客がいたら休憩するのちょっと難しいかなっていうぐらいです。なのでちょっと先まで行って開けた場所があったんで、そこで休憩をしました。私は出発する時間が遅くなったんで、十二ヶ岳からそのまま下山したんですけど、さらにその先にけなし山っていう山があります。当初の計画ではけなし山から登って十二ヶ岳、鬼ヶ岳、雪洞ヶ岳っていう縦走をしようと思っていました。けなし山の方から十二ヶ岳に登ると、その間に1ヶ岳、2ヶ岳、3ヶ岳ってだんだん1個ずつ数字が増えていって12ヶ岳にたどり着けるんです。それをやることができなかったんで、次行く機会があったらけなし山からの縦走をしてみたいなって思ってます。そして第1位、第1位は静岡県の越前岳です。越前岳には2023年の12月に登りに行きました。越前岳めっちゃ気に入ってるんです。何が気に入ってるかっていうと、富士山の大きさ、断然ダントツ第1位の富士山ドーンなんです。どの山も富士山ドーンって言ってきたけど、これほど大きく富士山を眺められる山はないんじゃないかなって思います。富士山までの直線距離が15キロだそうです。富士山が大きく見えればいいってわけではないんですけど、だけどやっぱりドーンって見えたらわーってなります。
すごいやん、大きくて。十力高原展望台公園駐車場やったかなっていう駐車場から登り始めます。登る前の駐車場からすでに富士山の頭は見えてるんです。暗いうちに駐車場に着いたんで気づいてなかったんですけど、明るくなって出発しようと思ったら見えててびっくりしました。そして駐車場から10分ぐらい行ったら富士山が綺麗に見える展望台があるんです。私がすごい後悔してるのが、駐車場からたった10分で展望台に着くんやったら、そこからのモルゲン富士山を見ればよかったなっていうのがずっと心残りなんです。行った時は下調べ不足で、まさかそんな綺麗に展望台から朝日に染まる富士山が見えると思ってなかったんで、駐車場から染まってる富士山を見て大慌てで登ったんですけど、展望台に着く頃にはもうモルゲンの時間終わってました。山登りしない人でもその展望台までは登れると思うから、そこから富士山を見るだけでも十分価値あるなって思います。今まで静岡県側から富士山を眺めたことがなかったんですけど、静岡県側からやと宝永火口がばっくりえぐれてるのもしっかり見ることができるんです。それも感動しました。展望台の下がちょっと開けた芝生みたいな感じになってるから、そこでレジャーシートを敷いてのんびり過ごすのもいいかなって思います。でも私のお気に入りスポットはもうちょっと上にあるベンチのあるところなんです。展望台までも展望台から先も振り返ればずっと富士山が見えてるんで、なかなか進まないです。そしてベンチのあるところまではススキのエリアみたいなのがあるんで、ススキの頃に行くのもいいかなって思います。駐車場から1時間ぐらいかな、ベンチのあるところに着くんですけど、そのベンチに座って机もあるので、富士山を眺めながら山ご飯をしたり、お湯を沸かしてコーヒー飲むのも絶対最高。山頂に行く前にそのベンチのところでゆっくりしちゃったら、満足して山頂行かんでもいいやってなっちゃうから、とりあえず山頂までは行ってみました。私が行った時はタイミングよくって、山頂までの間に霧氷ゾーンがあったんで、それがすごい綺麗でした。山頂からは富士山あんまり見えないんです。なんかね、見えないことはないんです。こう頑張って覗き込めば富士山全部じゃないけど半分ぐらい見えるみたいな感じです。山頂からあんまり富士山は見えないですけど、全然そんな気にならないぐらい展望台とベンチが最高にいいです。その先に黒岳とか予備湖岳とか続く縦走路があるんですけど、私はベンチでゆっくりしたかったんで、その先には進まず下山を開始しました。12月はね、朝霜が降りて太陽が当たってきたら霜が溶けるんで、登山道がぐっちょぐちょなんです。だからそれはすごい気を使うんですけど、ベンチに先客がいて富士山をゆっくり眺められへんかったらどうしようとか思いながらドキドキしながら、気持ちは焦るけどそんなに早くも進まれへんみたいな感じでゆっくりゆっくり降りていきました。そしてベンチのところまで戻ってきたんですけど、先客はおらず、5つぐらいかなベンチあるんですけど、私が一番気に入った富士山の眺める一番いい場所に陣取って、そこでゆっくり気の済むまで富士山を堪能しました。なんかね、あまりにも気持ちよすぎて下山のタイミングわからへんみたいな感じでした。一生懸命山を歩くのももちろんいいんですけど、のんびり景色とかコーヒーを楽しむのも山の楽しみ方の一つやなって改めて思いました。というわけで、以上が私が選ぶ富士の眺望ベスト5でした。いかがでしたでしょうか。まだまだ富士山の眺めがいい山たくさんあると思います。私が今後行きたいなって思ってるのは、鉄砲木の頭、石子岳、ハワイ市岳とかかな。皆さんのおすすめの富士山が綺麗に見える山がありましたら、コメントいただけたら嬉しいです。それでは今日の動画はこれで終わりにします。ご視聴ありがとうございました。